はい、おはようございます。みんながどんなところ行くのかっていうのもまああるんですけどね。だいぶケツどうします？もう ATK 埋まってるよ。そう、ゲッタマウス&ハードボイルドでもいいですよ。じゃあとりあえずキープ。どっちがどっちは後で決めよう。とりあえずキープ。あ、おはようございます。おはようございます。どうした？和歌山で今どこから始まったかよくわからなくて。そうですね。はい。いや今日はあいにくの天気ですけども、今日はミクチャーアリーナ西脇店さんというところにですね、はい、来てます。で前回あのなんだっけあの家康くんみたいな人来てくれたじゃないですか。ああそうそう。よし。わかってるよ。今回もゲストに来ていただいてるんですよ。はい、今回はあの徳川シリーズではないんですけれども、はい、あのジャンバリの新メンバーということでですね。また若いよ。来たね。うん、あのゲストにじゃお呼びしたいと思います。はい、光一さんです。はい、よろしくお願いします。はい、失礼します。4月からジャンバリドット TV 貼らせていただきました、光一と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。若いんですよね。はい、24歳で24ですよ、はい、24でスタイルシュッとして背も大きくて、本当ですよ。どうすん の今日は、光一さんと一緒にやっていきたいなと思うんですけど、普段どんな機種が得意とかどんなジャンルが、はい、売りとか何かありますか？僕はもうとにかくジャグラーが一番大好きで、若いんだろ、一番人生の中でもう、うん、まあ、スロット18歳の頃から売ってるんですけども、うん、はい、本当はそこから本当は本当いや本当に18歳なんです。よかった、専門アドバイザーの時に打ちまして、はい、まあ、結構そこから長い間ずっと今まで打ち続けてるんですけども、はい、もう7、8割ジャグラーですね。おお、めちゃくちゃ、めちゃくちゃ打ってます。じゃあもう僕ら今日台取ってきちゃったけど、やっぱジャグラーにします？まあそれでもいいけど、うん、いや、まあ、そこはもう全然何でも大丈夫ですよ。ジャグラーとはもう何かっていう、その6年7年続けてるもう俺らにとっちゃもうジャグラーはお母さんみたいな台なんだ、はい、実家みたいな感じだから。まあね、後で実家帰りましょうかね。そうそう、みたいな。普段そんな打たないけど、今となっちゃうね、はい、だけどまあよく打ちましたんで、延べ日数で言ったら多分あなたの6年より打ってますから、はい、ジャグラー何気に ね、こんなゴッドばっかふわー打ってるけどもジャグラーのキュッてやったらもう10年ぐらい打ってます。だからまあもしあの今日ねハードボイルドゲットマス取ったんですけど、はい、まあよくなかったら後であのジャグラー行きつつ、うん、ね、今日は光一さんともたくさんお話しさせていただきたいなと思いますんで、お願いします。どうぞ一日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あ、書いてねえや、タイトル光一、どうしましょうね。光一くんを食べちゃうぞ。可愛いのね。食べられちゃうんですね。ああ、おじさんに食べられちゃう。ごめん、おじさんっぽくちゃんとゾウは肩が昭和を感じさせるこのゾウね。ああ、うん、これ若手おじさん化計画みたいになってきたね。光一さんを食べちゃうぞということで今回やっていきたいなと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあやりましょう。やりましょう。とりあえずハードボイルドとゲッタマウス、ゲッタマーマーマウス、まあ、どっちがどっちを打つかっつうのは、はい、じゃんけんで決めました。はい、どっちが打ちたいとかじゃなくて、勝ったらハードボイルド、うん、負けたらゲッタっていうのでビーチャーが勝ちました。すげえ久しぶりに打つ気がする。まあビーチャーはね、ハードボイルドに貸しがあるんでね。何？貸しがあるんで。貸し、すげえ負けてっかんね、俺これ。もう一回もピック引けずに終わった日もあったじゃないですか。あ、一回だけ引いたの？一回か。うん、まあちょっとそのリベンジをしていただきたい。6万ぐらい負けたね。うん、引けなかった分はいつか引ける。そういうことか。で、俺はもうマウス打ってるから負けないから、うん、なるほど、うん、マウス。マジでマウスっていう人いないっす。あ、そう。ほら、4コマ滑ったもん、もういきなり。ほんと？あ、ドン。あ、入った入った。これが1枚役揃っちゃダメなの。ほら、もう1000円だよ、1000円。安い。11ゲーム安いな。1000円、バケ。もう我慢汁出てますよ、このぐらい、ね、まあ、ジャグラーの台数がすごく多いので、うん、ジャグラーのお店かななんて思ってたけど、はい、結構もう皆さんあの AT 機から埋まってきましたね。そう、意外とね。でも今気づいたらジャグラーパンパンですよ。あらら、並んでまでっていう人たちの楽園なんだろう。誰？俺。いやいや、誰でピロピロって。俺。ああ、俺。サブロ。サブロ。サブロとか押さなくてよくないですか？もうサブロしかだってならないじゃん。いや、ならないですけど、なっても意味ないじゃないですか。うん、他のはならないんだもん。タケさん、ユニメモは？
やってない。やりましょう、せめてユニメも僕やりますから。そう、俺このシャツさ、はいはい、買った時ね、はい、まあちょうどよかったはずなのよ。うん、サイズ、うん、その話。そうで、2、3度着てる間はなんてことなかった、ね、うん、だけど今日着たらさ、うん、なんかすげえんだよ、ここが開いてる、開いちゃうの。おお、洗濯で縮んだじゃん。いや、洗濯も何度かして、今日1週間10日ぶりぐらいに来たんだけど、え、何これってことは体大きくなったんですね。大きくなっちゃったんだよ。まだ成長する竹さんは。なんでかなってちょっと考えたら、この1週間 B ちゃんと3日に1回ぐらい会ってんだよ、うん、で前乗りして飲んでんだよ。それだと思って。いや、俺増えてないっす。 B ちゃんだってあんま食わないじゃん、飲んでる。いや、食いますよ、めちゃめちゃ。昨日の店だってさ、うん、俺が8割食ってなかった。いや、昨日は新大阪で一番うまい店見つけましたね。そう、見つけたの。絶対最高だよ、もうあそこしか行きたくないわってぐらいうまくて、うまかった。しかもあの、僕別に普段はそんなに食べないあのこのメニューが、たけしさんドハマりだったじゃないですか。そう、お菓子食ってるかのように食ってて、同じもんをもう一回頼む、2周するっていう、いうメニュー2つあった。2つあった。でも他のも2周目できましたよね、あの食えればね。そうそう。いやー、あれうまかった。もう全面言いたくないもんね、あれ以上今度欲しくないもん。竹さん大体化けなの。まあそうか、前のゲーム覚えてないけど。そう、な、化け、はい、56ゲーム違和感も何もなかったわ、前のゲーム。はい。いや、すげえ美味しかったですよ、そこ。まあ、評判も良さそうでしたけど、評判を超えてましたよ。世に出てきてないけど、すごい人がいそうなジャンルってなんだろう。ちょっと待って待って、いいところ。いいところ。いいところ。はい、ダメ。B ちゃんはバッサリ行くよ。え？バッサリ行きたいと思う。はい、演出のことです。俺ぼやかさ、ああ、いや、あ、今おっしゃるところですか。ああ、そうですね。でも、ぼやかしたりぼやかさなかったりはいろいろです。俺、あとぼやかす以前にぼやけてるから、頭が。楽しいよ。あれ、これどうだったっけな。なるほどね。聞こえますか。聞こえます。はい、はい、お願いします。まずご出身はどちらですか。出身は兵庫県の姫路市です。姫路なの、姫路なの、どっち。姫路ですね。姫路、姫路。おう、姫路怖いイメージがあるんだけど俺。いや、でもそんなことないですよ。結構言われるんですけど。俺昔は車でさ、旅した時にさ、すげえなんかチャリンコの中学生にいきり散らしてる車とかいたよ。わらわらぶっかすわら、怖え、怖え町だ。ほんで俺の前走ってる車もなんかフラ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 なんか、うん、姫路といえば城ですか。城しかないですね、もう。おお、ちょっと真っ白なお城ね。そうそうそう、かっこいいよね。でも姫路といえば、竹さんと一緒に泊まった時に、お好み焼き、はいはい、やかなんか入ったら、ああ、あのハイボールのチンチロあって、全部勝手にゼロ面してくれたんじゃない。ああ、優しい人も多かった。いい感じです、ね、119ゲーム化け、買い足し1000円、総投資2000円。そう、優しい人と怖い人が極端。うん。そうか、姫路か。はい、で18歳の時からパチスロ始めて、はい、で高校卒業してパチスロ始めて、そのままここの世界に入ってきた。高校卒業して、はい、18歳から専門学校。はいはい、何の専門。僕は高校生の時すごいゲームが好きだったんで。ゲーム、はい、ゲームを作る専門学校に行きました。はいはい、でそこからは、まあ、一旦そのゲームクリエイターっていう、まあ、ゲームを作る会社、まあ、そのカプコンとかスクエアエニックスとかを目指してたんですけど、それがめちゃくちゃ難しくて、学年で 1% しかいけなかったんですよ。あら、ちょっとカプコンとかゲームメーカー、ちょっと大きな損失だね。いやいやいや、ね、本当ですよ。で、まあ
残りの 99% は一応システムエンジニアって言われる パソコンを使って北斗 SE だ、うん、そうですそうです SE ですなので僕も専門3年間行って卒業してからは、うんシステムエンジニアとして働いていました。ああはいはい、おおかっちぇすげえデメだちょっとごめんね話の故障しちゃった。いやいや大丈夫ですつうかなあおどこ押してんだよどこ押したんですかああそうなんだビッグだビッグはい13ゲームビッグじゃあ我々と違っててかまたま友の道から一人外れていったんですそういうことですねえ人の道外れたそうそうせっかくこうああシステムエンジニアで一生懸命そうだね どうして辞めたの特にその辞める理由はなかったんですけどその友達にああなんかこんなんそのジャンバリーがその募集かけてるその URL 送ってきてああなんかジャンバリーこんなん募集してるよって風に送られてじゃあなんか書類選考だけでもやってみようかなと思ってで送ったところそのトントン拍子でことが進んでいってすげえああじゃあもうあれだそれで会社を辞めるってことに関しては、はい、何の抵抗もなかったっていうことですねなかったですねあ、まあ、正直そのシステムエンジニアっていう仕事もなんか、まあ、正直うまくいってないというか、まあ、まあなんか違うことしたいなというふうに思ってたんですけどなるほどいや会社の方がいいよ厚生年金の方がどうもそうですよね今そんなこと考えないっすね考えるわけないね俺だって25だ24の時まだプータロだもん本当に何が厚生年金ですか本当に毎日こっちのモーニング通してただけの人がいや考えてもいなかったでしょうよ考えてないねすごいねって考えるとしっかりしてるわ今の24歳いや本当ですよ目をそらしてたもん現実からうんそれで晴れて入ったそうですね今後はどんなのを目指していきたいんですか今後は目指していくものですか、うん、そうそう面接官みたいなえ、わかんない どんなさなんかこうスタイルというか、はい、ああ。誰風に言えば誰みたいなあちょっと中竹さんは嫌だなとかそういう感じまあ俺は唯一ね真似しよったってなかなかないあ僕は、まあ、一応そのガチ系ではなくその、まあ、バラエティの方に来たんでああそうなんだねバラエティかバラエティとかガチとかってまあでもな後からなんか勝手にイメージがついてくるバラエティでジャグラーって難しいじゃない、まあ、難しいよねまあやっぱ動画でやっぱジャグラーって難しいですよねああそうなの B ちゃんはよくね花とか打ってるけど当たっても当たったって言わないもん言ってたら切れないじゃないですかずっと当たったそうですね、うん、もう見りゃ分かるしなそう見りゃ分かるしだからもう今してる話を貫き通すだけですで後で言えばいい20ゲームまあまあパチスローがあるってなんか一人語り番組みたいなねイエーイ43ゲームおバケめっちゃ当たるじゃないめっちゃ当たるんだけどねあたんねえすけどだけどまあ別にいつも通りじゃないですか大丈夫だチェリーとかスイカとかめっちゃ出ますけど B ちゃんなら大丈夫高一くんに言ってもらっていいですかああいいよじゃあ500ハマったら変わってもらおういや僕すいませんあのハードボールと、うん、あの恥ずかしながら打ったことないですあじゃあ大丈夫リール回してるわああ後ろで当たったっていう大体チェリーも押さなくていいし当たったっていうか好きな台打ってりゃいいのよマジでそうかジャグラーか好みじゃない台を打ってても動画的には多分面白くなんないから、はい、好みじゃない台打つと当たんないんだよすごくねこの台おう、うん、だから6なんじゃない6にしても俺引きすぎてない10ゲームまた化けいいんだ
ですよ、負け出ないと結局やめることになるから、もうサファリラリーアニマルバージョンみたいな、なんだよこれ、また当たった、なんなんこの台すごくね、レギュラー、レギュラー今の手目は増えた、増えた、そうなんだ、まあ、B ちゃんプロがいるんだから間違いない、ゲッターマウス開いたから移動しようかな、開いたのゲッタ、ゲッタおじさんがすげえ、15ゲーム移動した方がいいかな、なんでやめたんだろう、いや悪いから、じゃあジャグラー以外で好きな機種は何かあるんですか、ジャグラー以外だと、まあ、スロットだとバルブレイブですかね、全然違うじゃねえか、簡単だなおい、どういう感覚なんだそれは、いやー何なんでしょうね、おう、まあ、なんか荒いのも荒いのはそんなに好きじゃないんですけど、まだバルブレイブはちょっとまた別で、あれは何でしょう、ほんまに AT がやっぱ一番面白いかなっていう、やったことねえから分かんねえよ俺、まあ脳が焼かれる感じはすごい、すごいです、あれはほんまに、あの速さとか、そうなんだ、あそこまで持ってった時の脳汁のためなら通常時の苦行まあ多少耐えられるかなっていうのはある、そうですね、通常時めちゃくちゃきついんですけど、でジャグラーとバルブレイブっていうのは本当両極端じゃないですか、はい、両極端だね本当、その両極端な機種が好きな、中途半端なやつが嫌いっていうキャラがいいまあでも僕スロット別に嫌いなんだとかないんで、うん、まあまあジャグラーはその中でも、まあ、特に好きっていうぐらいなんで、別に全部好きですよ本当に、何でも打ちます、俺嫌いな台しかねえナイツしか、まあ確かに今打つ機種の方が少ないもんな、いやよく泣くよこれ、一コマぬぬ、どっちもあるか、うわーい、だからもう勘弁してくれよこの台、めっちゃ軽いですね、ほんまなったよこれ、また当たったの、おいおいおい、35ゲーム、ビちゃんも安心してはめてくれ、もう今日は俺が持つ、そんな、あ、悪いですよ、俺も当てていいっすよ、それはね、いいんだ、17ゲームおかしいってこの台、普通にあるんじゃない、あるんかな、これがいつまで続くかな、タケさんがいくら出そうと B ちゃんが使っちゃうと、大丈夫大丈夫、出るよ、出る局面はあるよ、なんでもいいじゃないですか、なんだこれじゃないですよ、わあもうやっべえな、めちゃくちゃ当たるね、すごいですね、やっべえよこれ、あこれか、25ゲームおかしいだろ、ピックたった1個でいいからこっちに欲しい、本当だよね、やべえよもう聞いたことねえ音楽流れてきたよ、4って書いてある、なあ4の形したチーズ、ハーズー出るじゃないですか、ハーズーが、マジマウスのマウス、マジ本当もう乾燥で乾燥、マウスたまにマジこうやってね土地狂うからね、そうだよね、で1だなってなる、そうだから4人目も入れといてよかったじゃないですか、そう、ね、不思議なんだよな本当、入れときゃいっぱい当たってても正体わかります、そう、まあ多分ね俺がすげえんだと思う、なるほど、マウス打てば負けないから、ネズミの仲間ってこと、ああネズミ年だしな、あそうなんだ、本当は勝ちじゃないですか、牛年だけど、え本当はネズミなんだよ、まあ血液型みたいなもんで、そうそう、俺も血液型はずっと B 型だと思って生きてきたから、うん、20歳ぐらいまで、で20歳になって成人したし、そろそろ血液型調べっかって思ったら、うん、O ですって言われて、えっ、ー、って、うん、いや A じゃないです、 O ですって言われて、えっ、ー、って何じゃねえいいんだ、B だとばっか思ってたからもうびっくりしちゃって、であれですよ、光一さんのあれを当てましょう、血液型を、お
はい、僕はね、せーのでいきましょう。武さん、はいよ。せーの、 A、 おー、 A と O に分かれました、はい、正解はいますか。はい、あ、います。正解はいます、はいはい、言っちゃっていいですか。いや、いいですよ。ああ、正解 A です。やっぱりほら、 A かなと思ったんだよね。 A っぽいですよ。やっぱりぽいですかね。ぽいです、ぽいです。あれ、うん、B ちゃんってなんだっけ。え、僕なんだと思います。 B ちゃんだから B? 違う、 だったらいいですけどね。僕 A です。 A、 A か。もうやだ、このだ、チャンスも全然来ないですよ。すごい、ほんと不毛だね。はい、不毛地帯だね。まずそんなにっていうハマり方する。まあ600ぐらいは普通にあるけど、なんだろう、あの初手じゃなくてもいいのになってる。ああ、そうですね。ああ、やっときた。しかもニーナ、白七下段に止まってください。頼むから。あ、もうそれ大丈夫だよ、それ大丈夫。あら、終わったんじゃね。終わっちゃった。さあ、ああ、当たった。ドクリップがありましたよ。ありがとうございます。もう一回リッチ目、リッチ目、リッチ目。シャキーン。今までやれたことないんだよな。あ、あ、エッジ中だっけ、コピルの。うわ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 、ほんとこういう時ってそうなるよね。やめますか。花火良さそうっすよ。移動しますよ俺。いいよ、そこなら聞こえるしね。あ、戻ってきて1ゲーム目で。これやべえな、めちゃめちゃ声持ちもいいし、ハズレも出るし、これはあるかもしれんな。わさたけ、中竹さんが。いいのいいの、いっぱいいっぱい緊張していただいてね、慣れていただいて。これ貼っていこう。はい、